皆さん、心臓の音を聞いたことはありますか？私は医師として臨床現場でさまざまな経験をしている中で、聴診に可能性を感じて起業家、研究者としての道をスタートしました。はじめまして、小川真平です。今日は起業して10年目の医師がこれまで考えてきたこと、そして今考えていることについてお話ししたいと思います。私が初めて将来の職業について考えたのは小学校を卒業する時です。ちょうど30年前、私の頭の中は野球一色でした。地元の強豪野球チームでキャプテンを務め、野球漬けの毎日、朝から晩まで夢中で野球ボールを追いかけていました。テレビを見るときはプロ野球中継、ゲームをするのも野球ゲーム、そんな子供でした。しかし、そんな野球少年だった私には少し意外な一面がありました。薬を飲むのが苦手で、注射はもっと嫌い、実は病院に行くのも怖かったんです。それなのになぜか小学校の卒業文集にはこう書いていました。医師になってたくさんの人を助ける。その後20年経って私は医師となり、大学病院や急性期病院で働いていました。毎日やりがいを持って働いていましたが、起業を決意することになります。医師である私が起業に至ったきっかけは3つあります。1つ目は災害治療ボランティアでの経験です。熊本地震が発生した時、私はすぐに故郷である熊本に戻り、ドクターカーに乗って避難所を回るボランティアをしました。それまでは CT や MRI などの高度な医療機器があるのが当たり前の環境で診療していましたが、ドクターカーに持ち込めたのは簡易のモニターや聴診器だけでした。 X 線や超音波検査もありません。この経験から災害治療に貢献できるような医療機器が必要だというふうに感じました。2つ目はドクターヘリでの経験です。医療現場で働いている中でドクターヘリに乗る機会も少なくありませんでした。しかし、どんなに早く重症の心疾患の患者さんを搬送しても情報伝達が十分ではないことに課題を感じていました。デジタル化や AI の進化を確信していた私は、テクノロジーの力で遠隔医療の質を大きく向上させたいというふうに思いました。3つ目は臨床現場での思いです。循環器内科や心臓血管外科の領域ではカテーテル治療やロボット手術など新しい治療法が登場しています。一方で心臓の治療はタイミングを逃すと命に直結してしまいます。新しい治療法が次々と登場しているからこそ、早期発見の重要性はこれまで以上に高まっています。災害治療での活用はもちろん、心疾患の早期発見や遠隔医療にも貢献できる医療機器として、私が真っ先に着目したのが聴診器でした。聴診はとても歴史のある診療行為です。2000年以上前にヒポクラテスが聴診を行っていたという記録も残っています。200年前には医療機器として開発され、今なお世界中の臨床現場で活躍しています。この聴診を進化させることで、やりたいことを実現させられるのではないかというふうに考えました。とは言っても、医学部を卒業して医師として診療を続けていた私には、ものづくりの経験など全くありませんでした。ハンダゴテをホームセンターに買いに行って、20年ぶりにハンダゴテを握りしめて、当直室で手探りの工作をスタートさせました。慣れない回路やセンサーと夜な夜な当直中の空き時間に向き合って、1年以上の歳月をかけて完成させたのがこちらの試作機です。当時周囲の医師たちからは鼻で笑われたり、本気で心配されたりしました。まっとうな医者になりなさいと助言ももらいました。医療機器を開発するなんて無理だよと、無駄無駄などと声をかけられたりもしました。小学生の卒業文集に書いた医師になってたくさんの人を助けるという夢から、もしかしたらかけ離れているんじゃないかなと不安になることもありました。そのような時は、高校時代から心に刻んでいるこの言葉を思い出します。姑息な無駄は無駄で終わるが、壮大な無駄は財産になる。私は好奇心でさまざまなことに興味を持つ一方で、何かに集中すると時間を忘れて没頭してしまうという性格です。大学時代にはもうよくふらっと一人旅に出かけて、そのまま旅行先の島で、居心地が良すぎて居続けて暮らしてしまったこともあります。また1週間大学を休んで部屋にこもってひたすら確率の計算をずっとしていたということもあります。たとえそれが無駄だったとしても、壮大な無駄であれば大きな財産になる、そう信じてきました。さて、起業したといっても会社を立ち上げて最初の2年間は社内には私一人でした。 3D プリンターを使って試作に試作を重ねる日々が続きました。センサーの角度が少し変わるだけで音質が変わります。プリアンプやパワーアンプが変わると周波数特性も変わります。特許費用や開発費用が重くのしかかってきます。自分の財布だけで何ともできません。
研究開発費を確保するために試作機を抱えてですね、飛行機で全国の投資家を回りました。飛行機の手荷物検査で試作機が引っかかったこともあります。コードがむき出しだったので確かに危険物に見えたのかもしれません。で、未完成の状態で精密機器を持ち運ぶということは常に故障のリスクとの隣り合わせです。投資家へのデモの場面で試作機が故障して電源すら入らないという事態も発生しました。それでもその投資家の方は思いに共感してくれて株主になってくれました。多くの人たちに支えられながら試行錯誤を繰り返し、数えきれないほどの改良を重ねてきました。少し専門的な内容になりますが、研究開発テーマについてお話しさせてください。研究開発のテーマは3つ、心電と音質と可視化です。1つ目は心電です。心音だけでなく心電も同時に取得、保存、再生することが可能です。これにより心音と心電の2種類のデータを組み合わせて AI で学習させて新しい発見ができると考えました。2つ目は音質です。実は一番こだわったのがこの音質です。人の耳に聞こえるのは 20Hz から2万 Hz までというふうに言われています。そして心臓の音は低くて小さい音です。心臓の音を正確に取得するため音質の向上というのは徹底的に取り組みました。その結果、私たちの技術は周波数特性の面でも高く評価してもらって PMDA、 正式名称は医薬品医療機器総合機構の審査を経て厚生労働省から承認をされました。3つ目は可視化です。いろんな意味での可視化なんですけども、音は通常目で見ることはできません。しかし私たちは心音を波形として可視化するというふうにしています。さらに AI を活用することで推定される重症度やリスクを A、B、C、D などのようにアルファベットで表記したり、あとリスクの度合いをどのくらいの確率とかっていうようなその数字で、具体的な数字で表すということを研究開発テーマとして取り組んでおります。こちらは実際にデータを取得しているシーンです。手のひらサイズのデバイスが PC と無線でつながっています。で、波形表示ボタンを押すと上から心電波形、心音波形、そしてリアルタイムで心音を可視化したものですね。これが表示されます。で、あーっていうと、当然心音波形だけが乱れてしまいます。きれいに取れていることを確認してから記録開始ボタンを押すと8秒間データを取得します。検査が終了すると速やかに簡単な波形のレポートが表示されます。心音はドックン、ドックンと表現されることが多いですが、ドが1音でクンが2音です。その他にも3音や4音とか収縮期雑音とか拡張期雑音など心臓はさまざまな音を出しています。さらに心臓だけでなく肺の音、腸の音、血管の雑音、全身のさまざまな臓器から声帯音は出ています。それらはまるで全身で奏でるオーケストラのようなものです。現在私は心音研究者として活動しておりますが、将来的には心音だけでなく声帯音の研究者として領域を広げていく予定です。心臓だけでなくさまざまな臓器が奏でる音を正確に取得し、臨床データをもとに AI のさらなる開発を進めていきます。 AI と聞くとこのままだと AI が人間を超えてしまうなどというふうに人間 VS AI という対立構造で語られることが少なくありません。しかし私は心音の研究者として日々感じていることがあります。それは心音をはじめとする声帯音は全身からさまざまなシグナルを発しているということです。これらの音は病気の早期発見につながると重要な手がかりになると考えています。私たちは一つ一つの音を大切にしてその音を丁寧に紐解いていきます。そして AI はそのプロセスを支えて私たちと共に音の可能性を広げてくれるパートナーです。 AI と競争するのではなく AI と一緒に競争をする、私たちの目指す未来です。研究開発を進める上で仲間の存在は欠かせません。一人で工作していた頃はとにかく失敗の繰り返しでしたが、何度も何度も素早くチャレンジを続けることができました。しかし社会実装となると話は別です。一人では到底実現できません。チームでみんなで進む必要があります。この言葉を聞いたことがある方も多いのではないでしょうか。早く行きたければ一人で行け、遠くに行きたければみんなで行け。素晴らしい言葉ですよね。ここで少し考えてみてください。今の時代、変化のスピードはかつてないほど速いです。特に AI や医療の世界ではスピードが求められる場面が数多くあります。そうなると早く遠くに行きたいと思うことはありませんか。もっと早くもっと遠くに行けばそこにはきっとワクワクするような未来が待っている。私はまさにその気持ちがイノベーションの原点だと考えています。そしてスピードと挑戦に満ちた世界、それこそがスタートアップの魅力です。私はスタートアップを起業しましたが、自分自身がスタートアップを起業しなくても例えばスタートアップに飛び込んだり、そして
違う形で外部から応援したりするだけでもその未来を一緒に見ることができるでしょう。だからこそ私はこの言葉にもう一文加えています。最後のメッセージです。早く遠くに行きたければスタートアップに行け。ぜひスタートアップと一緒に新しい未来を作りに行きましょう。以上です。